るわけにはいかん。これで終わりだ。やるな。かの者の剣となれ。風よ、集って竜巻となれ。そのもの、クリスは、そのようだな。そのクリスが、ならば私を、ボーゼル。ボーゼル様、手を出すな。なぜお前、我が、闇をさ、ならばどうする。一つだけ、聞かせ、すべてを闇の名のもとに、戦いがあってもいい。平和ではないのか。平和など意味がない。しかし、その理想、私にもそうだな。一方的な力、ああ、私は、闇の軍勢に、私が制してれば、皆はついてこないからな。魔物と一緒にいた。ただそれだけで人が人を殺す世界にレディンは絶望し、ボーゼルへの協力を申し出る。闇の軍勢の将となった。
レディン、ああ、見えて、戦えるのか。愚問だ。お前が総司令官、私は闇の長ではある。分かった。ボーゼル様に従います。殺しも。我が命に従いその姿を現せ。私は闇の軍勢の将、レディンだ。我が命に従いその姿を現せ。我こそは闇の我が命に従いその姿を現せ。かの者に力を。おい、どういうことだ。闇に王子と戦う。くそ、多少王子、ナームか。どうしてです。私が闇の将となったからだ。戦うって。ああ、私、操られているわけでは。もちろんだ。おい、ディゴス陛下の時のことを思い出す。そう、どうして王子が王子、厄介なことになってるね。王子を助け出さ